ウェイスコントンです。今回ですね、1ヶ月でどこまで上手くなるかみたいな企画あるじゃないですか。それね、実は裏でブロックをやってました。こいつね、微妙すぎてさ、なんか目立つわけでもないから、動画にはできてなかったんですけど、ちょっと待って、前回ね、あれつらした、トリコ一にしてやってたんですけど、最近ね、なんかブロックの才能が開花して、チームメイトに最近はブロックのあんちゃんって呼ばれてるまでにブロック上手くなったんで、またリロードギアつけて、とりあえずやっていこうかなと思います。まあ1ヶ月練習した集大成ちょっと見せていきますか。いや、ちょっと緊張すんな。格差計算引いていくと、まあ全然勝たせてやるよとね。これはさ、雑的のいいね。だからガジェットで一旦ね、この草むら剥がし毒なんで、今回の敵の編成的には。で、右に打って一旦これ破壊するか。破壊して、でこれパスくれ。パスくれないか。パスくれない。なるほど、1ミリも信頼されてないね。さあ、いや、パスくれたら決まったけどな今。え、まあいいでしょ。じゃ、これ2発3発ぐらい打っていきので、これ2発当たったんで、あいつもローヘルでしょ。で、味方がね、ティックっていうクソ微妙なキャラクターなんですよね。なんで最後のさっきね、2発当てないけど、とどめさせてほしかったけど、まとめとどめはさせないと。オッケーで、これウルトローヘルにしたけど、やばいやばい、落ち着く落ち着く。しかもなんかラグい、なんか重いんやろ、微妙にラグい。おい、ちょ、待って、頼むって、マジで今じゃない、集大成を見せる今ではない。ナイス。さあ、ここからティックの顔面と一緒に俺走っていきの、ナイス、悪敵。でもちょっとね、微妙にノックバックがあったせいで、俺の通常攻撃が全然当たらんかったけど、で、これ一旦ルーしばきますか。ルー倒していきので、こっちから押し上げて、で、こいつ倒して、OK、2発当てて、で、これ、どうしよう。いや、こいつ倒すか、一旦。で、この辺打ってあげたら、絶対当たる場所なんで、はい、極まってんじゃないの。これ、極まってるっしょ、さすがに。さすがにね、1ヶ月練習した甲斐がありますね。で、これちょっと当たらんか。ちょっと微妙に距離が足らんかったけど、まずい、これ。え、なんでそんな一瞬で660しかせ、今のエフェクト的に当たってなかったんやけど、なんか2000ぐらいダメージ食らったんやけど、まあいいや。これ上にパス、いないか。あいつ死んだか。ちょっと待って、なんか意外とね、点決まらないんですよね。そう、どうしよう。まあ、ティックなんで倒せないっていうのはあるんですけど、これ一旦ちょっとルー危ないんで、下入れないようにしながら、ちょ、まずくね、これ。終わったよな、多分。ナイスカバー、ナイスクリア。お前の意思は俺が引き継ぐ。あ、待って、やば、落ち着け。ガチ落ち着け。あ、落ち着け、落ち着け。で、これ、一発当ててウルトシュートかな。持ってない、なんで持ってないの。いや、待って。まあ、ブロックは甘くなったけど、ボール拾えるかどうか関係ないや。うん。それは、また違う。ボール拾い練習1ヶ月するみたいな、そういうのも必要だから。一回ルー倒しても無理か。ちょ、まずいな、これ。待って、俺結構ね、自分で言うのもないけど、うん、テンション上がるぐらい球当ててんのよ。これ負けるはちょっと許さんよ、俺。ウルト打って、オッケーオッケー、さあさあさあ、これちょっとね、一旦クリアしますか。上にクリアして、なんでこんな点、なんでこんな点決まってないの。一旦2発、あれ下行ったか。じゃあ、ガジェットか、ガジェットで上に逃げたか。じゃあ、ウルトかもどっちか分からんけど、まあ、これ当てていきのつかね、あいつの動きがめちゃくちゃやめる、赤い魔人みたいなやつ。あ、これルーにめっちゃしばかれてる。やばい。いや、よく止めた。いや、マジ、勝とうぜ、マジで。オッケー。いや、これはまあ、防いでくれるやろうけど、一応打っといて。さあ、で、このルー対面ね。はいはい。ちょっと避けていきまって、落ち着け。あ、待って、ごめん、ちょっとやばいわ。これは勝ちたい。これ止めれるか。さあ、ティックのウルト。さあ、ナイス。いや、そこに置いたら、顔面突っかかってる。やばい。いや、待って。初戦負け？嘘でしょ。はい、まあ、ちょっとまあトロ体は高いけどさ、トロ体は高いにしてもまだもうちょっと戦えると思ったんやけどな。で、一旦でタラなんで、タラタイミングはね、ガジェットでふ防いでくるんですよね。お、倒していきの、もうこれが邪魔すぎる。で、ファイヤーロケットで一応倒してあげて、さあさあさあ、で、右サイドもね、意外となんとかしてくれてるんで、でもこれ俺が壁割ったら GG じゃね。ナイス、ガチでいい。そういう見方。さっきのティックみたいなやついらんよな、正直。ティックはね、マジでいらん。点も決めれんし、攻撃も、核キルも与えれんし、ちょ、こいつラグそうやな。いや、マジで動かんやん。これ、こいつ、俺と同じ地域に住んでる。俺と同じぐらいラグそうなやつ。あ、ウルトシュート、無理か。で、一旦壁壊しつつ、で、これはリコを倒したいけど、ちょっと当たらんかったが、そこいるよ、たら。そこたらいるよ。
おい、ナイス、よくやったお前。でこれは、待って、落ち着け落ち着け、ウルト来るよね。でこれ俺が死んだらね意味ないんで、できれば死なないようにしながら、待って、クソエムかもした今。あ、クソエムかもした。ここで当てれないのは二流すぎる、二流すぎる。あ、やばい。まあでも まだなんとかなってる。さあさあさあ、このマップ多分なんか意外と RT 刺さってないな。でこれは、逆にこの距離は外すんや俺。え、逆に逆すぎんか。あの距離は絶対当てれるけどな。普通にオートエムでも射程圏内やったもんな。待って、めっちゃ近い。あ、やばい、めっちゃ近い、めっちゃ近い。サムラ回ろうと思ったのに、ごめん、止めて。ナイスナイスナイス。ちょっと調子悪くなってきたな。ちょ、一旦集中しますか。一旦集中していきの。オッケー、前線をしたら勝ち。え、これ待って、ウルトシュートで決まっちゃう。あら、まあまあ。これさ、俺気づいたんやけど、極まってるならデュエルでも一匹で勝てるよね多分。いや、これでこそ、これでこそブロックのあんちゃん。ブロックのあんちゃんたる理由を教えてやるよ。ブロック一人で勝てると。アンバーね、まあアンバーは、まあこのマップはね、確かに草むらがね、結構大変なんで、クロウとかね、で、ダリルで、なんか索敵用の、なんかあんまり火力が出ないキャラクターを潰すっていうのはあり。で、これね、多分左サイドいると思うんですよね。左サイドの方が草むら近いんで、絶対左サイドいるんですよね。で、ガジェットも当たったんで、まあ左サイド警戒しながら、なんかお漏らししてんやけど。ビビっておもらししてんじゃん。でこれ絶対当てましょうか。2発撃ちからの3発撃ち。待って、2発外してるが、しかしファイヤーロケットで死んでいくと。オッケーオッケーオッケー。まあまあまあ、ここまでやね、ここまで。まあ1匹はね、まあ1匹ぐらいは倒しましょうと。でこれ絶対いいんですよ、黒なんで。黒なんで索敵強いんで、で草原剥がしてたんで、はいはい、近づいて3発ね、これで G でしょ。まあ相手がね2発使ってんのに、ブロックの方が弾出るの遅いからちょっと殺されそうになってる。でダリルもね絶対この草むら使わないと勝てないんで、これはもう普通に当てたら勝ち。この2発はでかい。あっぶねあっぶね。ガチでちょっと危なかったけど、やっぱ強いなブロック。やっぱブロック極めてたらねやばいんですよね。まあ最大射程の時ね、うまい感じに弾当てたらもうほとんど当たるんですよね。こうホットゾーンまでいける説あるか。見たことないけど、ちょっと一旦ホットゾーンやるか。いや、マッチング早いな。さあ、ちょっと頑張っていきますか。なんかさっきからね、あ、B か。まあ、B とかはね、もう余裕でぶっ潰せるんですね。まあ、レオンがちょっと怖いかな。レオンはもうどうしようもないんで、格差引きすぎじゃね？格差引きすぎてるけど。で対面は誰かな？まあ、メグか。メグはね、メグの方が射程長いんで、ちょっとあいつの方が生き生きしてるんですけど。いや、なんか右サイドやられてんな。レオンのウルトたまんのが一番やばいんで、これガジェットで一発核で当てていけんの。で、メグはね、進化される前にゾーン踏んでおかないとダメなんですけど、ちょっとやばい。やばい。殲滅されてんな。あ、終わった。ちょっと待って、さすがに無理か。ホットゾーン。ホットゾーンさすがにやばいか。いや、ちょっとこのレオンにね、やられまくってる。まあ、格差なんで、多分敵ね、トロ隊で言うと1000とか、もしくは味方が弱いかのどっちかなんですけど、まあ、でもこの味方、どっちやろ。まあ、敵も強いし、味方のトロ隊もどっちか分からんくらいかな。で、これ2発当たっていきの、3発目当てていきの、ウルトはクソウルトかましていきの。これ2発当たったらでかい。で、これ絶対倒して。B はね、ガジェット使っても、まで倒さないとちょっとしんどいんで。で、これガジェット破壊できた。OK。さあ、B ね。B はちょっと警戒しながら。あ、2発で死なない。なるほど。あ、なんかダメージギアつけてもよかったな。まあ、そのウルトガジェットはでかい。で、これでウルト溜まってるんで、あ、もうさっきからウルトが敵そうやな。このマップね、なんかどこにウルト打っていいかわからないんですよね。まあ、あの草むら剥がしてもいいけど、剥がすためのウルト、ちょっと待って、全然踏めてねえな。これ俺らレオンにしばかれすぎてるんやな、普通に。これ B 狙うか。B 狙って。近すぎたけど、どうしよう、レオンがマジで止まらん。勝てって、俺がさ、レオン行ったとて、俺がレオン行って勝てるか。レオンね、足速いんですよね。マックスとかレオンとかって足速いんでね、避けられやすいんですよね。なんか当たったけど、あ、終わった。さすがに無理か。なんか勝率で言うと微妙やねんけど、今回、ブロックのあんちゃんとかやって、まあ、弾は結構当ててるけど、勝率微妙なのが悔しい。はい、ということで、まあ、1ヶ月、人って1ヶ月1キャラね、練習すると、まあ、かなり上手くなるんでね、皆さんも、1匹のお気に入りキャラクター決めて、練習してみて、なんかね、もうめちゃくちゃ上手くなってみて、楽しく、ブロスターやってみたらいかがでしょうかということで、今回ご視聴、あざした。